そうなので、こんな感じでね、いろんなフィギュアのポージングとか書いてますね。後ろにもね、すごいたくさんのガッチャンがいるんですよ。その面やめろやクソナードとかね、俺はあんたをも超えるヒーローになるとか、ガッチャンのね、名言がいつも通り書いてあったりとか、あとはね、今回アイパーツもすごい豊富で、こんな感じでたくさんね、ガッチャンの表情がね、書いてますね。いや、審査員に合わせてね、表情変更可能ということで、いろんなね、ガッチャンの表情もつけられるっていうことでね、すごいですね。そしてね、このコテがね、デク君にもつけられるとか、こんな感じでね、本当にプレイバリューが高そうなんですよね。いや、いい感じ。パッケージもね、ガッチャンっぽいカラーリングでね、すごいかっこいいですね。アニメのガッチャンがいたりとか、こっちは、これあれじゃん。ガッチャンのね、コスチュームデザインですね。これなんだ。すごい意外でしたね。威圧感のあるやつ。このね、バカっぽいんだけどね、ガッチャン頭いいっていう。そのギャップもいいですけど、派手にとか強そうにとか、すごいね、バカっぽい感じ書いてますね。全身ダイナマイツが。自分でこのデザインしたね、こんな感じのラフイラストがね、書いてありますね。はい、そしてブリスターからはすでにね、もう凶悪そうなね、ガッチャンの表情が覗いてるんだけど、見えるかな。ちょっとね、僕も反射してて見づらいかもなんですけど、こんな感じでね、ガッチャンの表情がこっちにはね、怒り顔とかもあって、いや、すごいね、楽しみですね。じゃあもう早速開けていきましょう。やっぱりね、ガッチャンといえばね、僕の一番のヒロアカの推しなんですけど、もうなんだろうね、口を開けば、クソとかね、死ねとか、いかんワードがね、どんどん飛び出す。本当にね、口が悪いガッチャンなんですが、ほら、いきなり俺の前に立つな。殺すぞ。ダメだよ、殺すぞとか言っちゃダメなんだけど、本当にね、教育に悪いキャラクターなんですけど、まあでもね、そんな感じの性格ながら、意外とね、仲間思いっていうか、なんだろう、本当にね、自分を上を目指すところとか、本当にね、オールマイトに憧れてね、雄英に入ってヒーローを目指してるところとかね、そういうシーンを持ったところがね、本当にね、大好きなんですよね。いつまでも見下したままじゃ自分の良さに気づけねえぞとかね、いや、ガッチャの名言が書いてあったりとか、これね、アニメのいろんなシーン、ちっちゃい頃のね、幼き日のガッチャンとかが書いてて、いや、いいね、やっぱこだわりのこのね、パッケージ、いつもね、素晴らしいと思いますよ。横のベロの方にもね、アニメシーンが書いてありますね。これとか、上の方にもね、当たんなきゃ死なねえよとかね、ぶっ破するシーンね、デク君と戦って、とか書いてますね。じゃあもう早速、中身取り出しましょうか。いきますよ。中のイラストもね、どんなのが入ってるか楽しみですね。取り出します。よいしょよいしょよいしょ。迫力すごいそうで、後ろのイラストが、ちゃんと、うわ、すげえ。すげえ大迫力。ムカつくなーですね。いや、すごいな、ガッチャン。今までで一番の迫力じゃないですか、これ。すごいね、ムカつくなーのね。ガッチャンのドアップ、大迫力のね、顔が描いてますよ。いや、素晴らしい。そして本体がこちらです。いいね。やっぱブリスター越しに見てもね、すごいクオリティが高いの分かったんですけど、すごいエフェクトパーツとかもね、本当にね、素晴らしい出来ですね。いや、いいで、今回もね、すごい嘘切りも充実してるので、手首とかもね、一個一個分かれたりしてますね。じゃあもう早速これね、取り出していこうと思います。いや、本当にね、このアメイジング山口シリーズ、こだわりのね、強さは本当僕にいつもね、尊敬するんですけど、すごい波動駅とか遊びやすさで言ったらね、僕が一番好きなね、フィギュアシリーズなんじゃないかなと思いますね。今回もマジで付属品がめちゃくちゃ多いんですよ。もう取り出すのに一苦労ですね。このごちゃっとしたね、付属品の感じ、今から見せようと思いますけど、いや、ほんと全部ね、付属品の一つずつこだわっててすごいなと思いますね。はい、これで一通り取り出して、本体のガッチャン取り出しましょう。ようやく来た。ようやく僕の手元にガッチャンです。こちらドーンと来た。かっこいい。うわ、やばいな、これ肉眼で見ると本当にガッチャンが手元にいる感動。うわ、素晴らしい。これめちゃくちゃかっこいいじゃん。よかった、届いてくれてマジで嬉しいですね。いつも通りね、もう稼働が素晴らしそうですね。いや、今回のガッチャもほんと大当たりだと思います。じゃあもうね、この本体で早速ね、ガシガシ遊んでいきたいんですけど、一旦ね、このたくさんある付属品見てください。ちゃんとたくさんね、付属品が今回も入ってたので、この付属品をね、一通り並べて、こっちからね、見ていこうと思います。ということでガッチャンの付属品並べました。いや、めちゃくちゃ多いんですよね、数が。手首パーツだったり、腕のね、交換パーツ、あとはフェイスパーツとか、アイパーツで、あとはね、エフェクトだったり、なんやかんやね、あるので、一個一個紹介していこうと思います。いつもだったらこのね、手首の方から紹介するんですけ
けど、ちょっとかっちゃんはね、特別なものが多いので、その特別なね、方から紹介していこうと思います。まずは腕の方ですね。今腕ついてるのが、こちらね、コテっていうのかな、コテのパーツ。この手榴弾みたいなね、形をしたコテがかっちゃんについてるんですけど、このね、腕を交換するパーツがもう一個ついてまして、こっちの方がこのコテをね、外した状態の腕っていうことで、このコテの中のね、細かいこういう造形がしっかりとされてるものなんですけど、このね、腕の部分をよいしょ、グッと外すとね、ここにジョイントがあるので、このジョイントをね、はめるだけで、グッとこんな感じで、コテがね、ないパーツ、交換することができますね。ここの腕のジョイントがね、ちょっと硬くってね、最初入れづらかったんですけど、僕はね、ドライヤーでこう、一回温めてから、こんな感じでね、入れれるようになりましたね。はい、両腕交換するとこんな感じで、かなりね、見た目がスッキリしたんじゃないかなと思います。このね、コテがついてる状態だと、これがね、かなりボリュームあるので、この腰の部分にね、ガンガン当たってるんですけど、これがあるとね、いいですよね。スッキリしたね、デザインになるので、このね、かっちゃん自体の造形がね、わかりやすくなるんじゃないかなと思うんですけど、でもやっぱりね、かっちゃんといえばね、このコテをね、つけてるコスチューム状態ですよね。ということで、もう一回ね、このコテをつけた状態に戻すんですけど、これね、僕家に届いたの結構遅かったから、もう先にね、届いてる人たちのツイッターとか見てたら、このコテがね、なんかポロポロ取れるっていうのよく見てたんですよね。こう、確かにね、こう、稼働ね、させてたら、ここが結構緩いから、確かに取れる。確かにこれがこう、動かしづらいというか、遊びづらいなっていうのはわかります。まあでも僕としてはね、これ取れちゃっても逆にね、こう簡単につけることもできるから、こうポージングをね、取らせた後にコテをね、付け替えるっていうのもありなんじゃないかなと思ってるので、まあそんなに気になんないかな、僕は。まあ確かに緩いっていうのはある。緩いのは緩いんですけど、まあ腕をね、保持できないっていうわけじゃないし、こんな感じで、いや、めちゃくちゃかっこいいでしょ。このコテがあるとね、やっぱりボリュームが出て、すごいかっこいいから、まあその辺は目つぶれるんじゃないかなと思いますね。ちょっとボケボケだ。ボケボケなのでこっちにしますけど、まあそこはね、目をつぶれるんですけど、まあどうしてもね、このポロポロが気になるっていう方は、もう先にね、僕ちょっとツイッターで裏技を見てて知ってるんですけど、ここにね、この肘のジョイント部分に1個パーツがあるの分かりますか？この今くるくる回ってるここの肘から二の腕じゃなくてね、この腕の方に行くここのパーツが多分外れるんだよな。よいしょ、ちょっと初めてやるんですけど、なかなか硬いね。ちょっとこれはまあ正しい遊びじゃないからね、自己責任でやってもらえばと思うんですけど、こんな感じでね、外れるんですよ。で、これが外れたら、なんかね、奥までグッと刺さるっていうのを見た気がする。よいしょ。確かに。こうするとね、確かに全然取れないですね。ちょっと、いろいろなところがね、ポロポロするんですけど、まあ確かにね、かっちゃんポロリは気になるんだけど、大丈夫、全然遊べる。ちょっと首元のパーツもね、なかなか取れやすいんですよね。ここは後で造形の時に見ようと思いますけど、こんな感じでね、ところどころポロリはあるんですけど、造形面でね、問題ないからいいんじゃないかなと思います。そうで、この肘のパーツを外せば、コテのポロポロはなくなるっていう感じですね。確かにね、このコテ自体のボリュームがあるから、全然ね、ここ取っても気にならないからね、もう常にね、コテの状態で遊ぶっていう場合は、これでもいいのかなと思いますね。確かにちょっと横から見ちゃうと、ここがね、隙間ができてね、変な感じするんですけど、あまりにもね、ボロボロが気になるっていう方はね、この試してみてはいかがでしょうか。いや、僕は普通にね、とりあえずこれをつけてね、詳しくね、見ていこうかなと思いますけど、これはね、結構付け外しするの簡単だからいいかなと思います。確かにでもこれがあるとね、コテが結構緩めだな。はまるのが緩めって感じはありますね。はい、そんな感じで腕のパーツでかなりね、また尺取っちゃったんで、今回ほんとね、遊びが多いから、サクサクね、進めていこうと思います。はい、で、今腕のパーツね、交換したんですけど、このね、腕の方に手首パーツついてるんですけど、これはね、このコテがついてない状態でも、コテあり状態でもね、共通のものを使えるので、まずこれがね、握り拳が2つで、今コテの方についてたのは開き手から指先をね、グッと曲げたような、こう爆発させるようなね、感じの手首ですね。それから指をパッと開いた開き手が2つ、最後にサムズアップの手首が2つついてますね。でもやっぱりかっちゃんの場合はグッドとかナイスっていうね、こういうサムズアップよりもこっちだよね、デースの方だよね。それとかこうね、首をかっきるような仕草だったり似合いますよね。あとね、俺だろみたいな感じのこういう指差しポーズにも使えるかなと思います。はい、それからちょっとまだね、もうちょっと腕の話するんですけど、このコテのパーツにね、実はね、もう一個外れる場所があって、それがこのね、ピンの部分、このピンの部分がよいしょと外れるんですよね。ここのジョイントもね、結構浅いから簡単に外せるんですけど、ここは別ね、ポロポロしたりする心配はないかなと思います。で、こ
だけど、ここにねピンをこう外すパーツがあるんですよね。これなんかちっちゃいねピンになってるんですけど、これがちょうどねここに刺さるようになってて、でもう一個の指にこれをね引っ掛けてピンってね外してあげることができて、この時にねこれ使うんじゃないかなって思ってます。合ってるよね、合ってるかな、どうなんだろう。ここね後でもう一回出すんですけど、この AP ショットとかねこういうのをねつけることもできるから、こういう時にねここが伸びてるっていう、そういう再現なのかな。ちょっとここがねあんまり詳しくわからなかったんですけど、こういう風にね細かいね再現もできますよって感じですね。こういうピンだったりとか、ここがね伸びたパーツが付属しております。はい、特殊なところで言ったらこんなところかな。このコテの周り、腕周りにね結構細かいパーツがいろいろあって、ほんとねいろんな再現ができるっていうのがねいいんじゃないかなと思いますね。じゃあお次はこのフェイスパーツだったり表情のね交換パーツをいろいろね見ていこうかなと思います。まず表情パーツが4種類あって、まず通常の状態がこのコスチュームをつけた状態、マスクをつけた状態のこれねニヤッとした表情。いやこれねかっちゃんらしくていいですよね。すごくねいい表情してると思いますね。でマスクをつけた表情がもう一個あって、こちらが怒り顔ですね。こんな感じでかなりね怒った表情してますよね。口をガバッと大きく開けてね、で眉間にもシワがめちゃくちゃ寄ってて迫力あるね表情になってますね。主に戦闘シーンとかで使えるね表情じゃないかなと思います。で先にねアイパーツの方からね解説していこうかなと思います。一旦これ首外そうかな。はい、首パーツを外すとこんな感じなんですけど、表情の付け替えはいつも通り前髪を外して、でフェイスパーツ外して、これをねよいしょもう一個の方に付け替えて、で前髪戻すっていう、単純なね手順でこんな感じでね簡単に表情変えられていいんですけど、でこのマスクをつけてる状態の表情パーツはこのねデク君とかオールマイトと同じで目の部分のねパーツを付け替えることができるんですよね。で通常顔と怒り顔で若干ね目の形が異なっていて、こっちの方がちょっと細い感じかな。でこっちがねグワッとこう目をね開いてる感じなんで、ちょっと形が違うんですよね。そしてその形に合わせたアイパーツがこんな感じでたくさんついてますね。右側の5つが通常状態につけられる目線パーツで、左側の6つが怒り顔状態につけられる目線パーツですね。見てわかる通りねそれぞれ目線が異なってるんですけど、こっちから左下左上でまっすぐ向いてるやつで、右上右下を見てるやつですね。怒り顔も同様に左下左上右下右上正面を見てるという感じで、怒り顔にもう一個ついてるこちらの目線はこんな感じ、白目を向いてねかなり血走ったようなね目線ですね。で目線を交換するときはこのね目の部分をもうグッと押しちゃうとね簡単に取れるので、これを外してあげて、で他のパーツをグッとね取り付けてあげると、ほらこんな感じで表情をね簡単に変えることができますね。こんな感じで目線を変えるだけでねかなりポージングに表情がつくのでとっても便利ですね。ただちょっと残念だったのはこのね目線を変えられる表情っていうのがこのねマスクつけた状態だけなんですよね。マスクをつけてない素顔のパーツが2つあるんですけど、1個がねこう口をムッと結んだような表情で、もう1個がね歯をこうギリッとね食いしばったような表情になってます。この2つはね目線を交換することができないですよね。もう目のパーツ別々になってなくて、完全にこのプリントでこの目線が決まってる状態なので、このね口をムッと結んだ状態は正面しか向けなくって、このね歯を食いしばった状態は左斜め下をこう見下ろす感じにしかねできないんですよね。ここがちょっと残念だったな。ここもねパーツ付け替えできると思ってたからちょっと残念でしたね。でさっきのマスクをつけた状態の頭部だとこういう風にねでっかいねパーツがついた、これ何なんだろうな、これが何の役割を果たしたのか分かんないんですけど、こういうねだいぶ握力のあるパーツがついてるんですけど、これとねもう一個別で頭部がついてて、こっちにはね特に何もついてないかっちゃんの髪の毛だけなので、前髪を付け替えてあげて、通常のねこっちの状態の表情に付け替えて前髪をグッと戻してあげると、いやかっちゃんのこの頭めちゃめちゃトゲトゲしててね指が痛いんですけど、グッとね押し込んであげるとこういう感じでね通常状態のかっちゃんの表情を楽しめますね。首から下はねもうコスチュームの状態しかなくて、いや学ランのフィギュアとか欲しいんだけどな、学ランとかじゃないんですけど、こっちに付け替えるとマスクをね外した状態のかっちゃんの表情を楽しむことができますね。戦闘をね終えた後っていう感じでこういうねオフの状態のかっちゃんも楽しめるので、こういうね頭部パーツがあるのは非常にありがたいですね。でもやっぱりなこの素顔の状態でもね目線変えれれば一番嬉しかったな。そこはねちょっと惜しいところかなと思いますね。はい、ちょっとここまででだいぶ長くなってますけど、一応これでねかっちゃん本人の表情だったりね手首の差し替えは一緒になります。で残りがもうちょっとなんですけど、こういうねエフェクトパーツがあるのでこっちも見ていきましょう。まず一番大きいやつからかな。一番大きいねこれが爆発のエフェクトですね。非常にサイズ感のあるエフェクトになってて、かっちゃんと並べるとねこんな感じで、これをね腕だったりに取り付けることができるんですけど、よいしょこんな感じでねこういう風に取り付け
させてあげると、これでドーンとね爆発を出してるエフェクトになりますね。いやこれはねかなりサイズ感が出てね大迫力なんじゃないかなと思いますね。これ手首保持できんのかな。腕が保持できなさそう。腕が下がっちゃうぐらいねだいぶサイズ感がありますね。でさらにこのエフェクトパーツねもう一個すごいところが、これね今1個のパーツになってるんですけど、この真ん中部分がねよいしょ外せるんですよ。これを外すと2つのパーツになって、1個がねちっちゃい爆発のエフェクトと、でもう1個がねかなりサイズ感のあるこれね爆発エフェクトになるっていう感じで、ここにもまたジョイントがついてるので、ここをねグッと刺してあげれば、1個はこういう風にね手からこう爆発出してるっていう感じで、もう1個例えばね足にこうバーンとねやることで、こう着地こんな感じかな、こう着地でバーンとね爆発のエフェクトが出てるっていう感じにできるので、ほんとね自由自在なんですよね。分割した後のこの大きいパーツもねなんかいろいろ使えそうなので、このエフェクトパーツは本当にね便利なんじゃないかなと思いますね。普通にね結構サイズ感があるから、カッチャンにねつけるだけじゃなくてもね、こう後ろに置いとくだけでもねかなりねフィギュア映えするんじゃないかなと思いますね。でそうそう、このエフェクトパーツねこんな感じで2つついてるんですけど、見てねほら違いが分かりますか。1個がここの部分がねなんかスモークっぽくね土煙みたいなね塗装がされてるんですけど、もう1個の方はねされてないんですよね。でこれがね正しい本来のね姿じゃないんですよ。これね僕エラー比ミスったものがね入ってました。このねこの付属品の方を見ると、ほらこんな感じでね2つともねグレーに塗られてるんですけど、僕のやつはね片っぽ塗られてない状態でついてました。いやー残念、まさかのね楽しみにしてたかっちゃんでエラー品を引いてしまいました。まあでもねこれ意外とねいいんじゃないかなと思って、こっちはこっちでねちゃんとしたこう爆発っぽいエフェクトなんですけど、これはこれでさ、なんか爆発っていうよりこうなんだろう、火花だけがねこうバカンとね爆発してるような感じになってて、なんかこれはこれでね普通に使い道あるんじゃないかなと思いますね。エラー品ということでね問い合わせをすれば普通に交換してくれると思うんですけど、あえてねもうこのままで使っていこうかなと思います。さすがにねこう両腕につけたらね片っぽが塗られてるっていうのがちょっと違和感あるとは思うんですけど、一個一個ね単体で使えばなんか使い分けできそうでね普通に便利なんじゃないかなと思って、もうこのままでねいこうと思います。結構ねアメイジング山口はねこういうエラー品が意外と多いイメージがあるんですけど、問い合わせをすればね普通に対応してくれそうなので、こういうのがね入ってた方はねぜひともね問い合わせしてみてください。でエフェクトパーツ続いてがこちらの爆発がねこうダーッとね流れてるようなエフェクトになります。これも裏の方にこんな感じでジョイント穴が2つあって、さっきのリボルバージョイントこんな感じでね裏につけてあげて、でこのね固定がついてない状態の腕にここにね見えづらいんですけど若干穴が開いてるので、こことかにねこれをぶっ刺してあげると、こうすることでねかっちゃんの腕からボボボボとね爆発が連鎖して繋がってるように見えるんですよね。でさらにこれも2つ入ってるから、このね後ろの方のここのジョイントにもう1個ねこのジョイントをグッと刺してあげて、でこの2つをね連結させてあげるとか、よいしょ、こんな感じでねもっとね長くね爆発が連鎖起きてるような感じもできるし、さらにもう1個ねこの一番後ろの方にもう1個つけてあげて、
ーションになってて非常にいい感じじゃないかなと思いますね。そして今回も例によってこのねエフェクトシートを取り付ける用のこういうようなジョイントがあるので、これを取り付けてこういう感じで専用の台座に取り付ければカッチャンのね近くにブームを置くことができますね。今回でもオールマイトみたいにね台座の支柱2本あるわけじゃなくて1本しかねなかったからね、これどうやって使ったらいいんだろう。そのデク君とかにねついてきた台座とかも組み合わせればねいい感じに飾れるんじゃないかなと思います。はい、ということで以上で付属品以上になります。いや疲れた。もうデク君の時もねオールマイトの時もほんとねこの付属品をね紹介説明するだけでねかなり疲れてたんですけど、いやーカッチャンもねめちゃくちゃ多いからだいぶねここまでで時間使っちゃいましたね。はい、残りはカッチャンの造形とか稼働を見ていくんですけど、ちょっとねここまでで結構時間使ったからね、ここからはサクサク進めていこうかなと思います。寝言は寝て死ねがカッチャンのセリフの中で一番好きです。はい、ということで爆豪華付き改めて本体をね詳しく見ていこうと思います。いやーちょっとね触ったんだけどね、やっぱりアメイジング山口さすがですよ。本当にね好きなフィギュアシリーズだなと思いますね。もう僕のね大好きなこのカッチャンも本当に素晴らしく立体化してくれてますね。ちょっとね付属品のところで長々と話しすぎて、でこのねコテのところとかはもう結構ね詳しく見てるので、こっからね造形と稼働を見るんですけど、ちょっとねさらっと見ていこうかなと思います。じゃあまず頭部から見ていきましょう。はい、まず頭部ですね。こんな感じでカッチャンのねいかつい表情、いかついかつねちょっとグレイシーな感じのねニヤッと笑った表情が非常にね素晴らしく再現されてますね。さっきパーツ交換の時も言ったけど頭がね結構トゲトゲしててパーツ交換の時にね刺さって痛いんですけど、そこもカッチャンらしくていいかなと思いますね。でこのねマスクの造形とか塗り分けも非常に細かくって、で横向くとねこんな感じ、マスクのこの横の切れ端の部分がこんな感じでトゲトゲした造形になってて、頭についてるねこのトゲトゲもしっかりとね塗り分け綺麗だよね。いい感じにね再現されてますね。でちょっと頭部で気になったところで言えばこのね口元、今これねニヤッと笑った表情なんですけど、歯がね結構クリーム色なんですよね。多分白い塗装とこのね肌の色が混ざってなのか、歯の部分がね結構クリーム色なんですよね。ここがちょっと気になってて、これはねこの素顔パーツのこの食いしばってる表情でもほらこんな感じ結構クリーム色なのがね目立つんですよね。反対にこの怒り顔の方ではこのね白い歯が結構いい感じに塗装を塗り分けされてるなと思う。この口の中のね塗装の感じとかねすごいいいなって思うんですけど、こっちの歯がねちょっとクリーム色になってるのが気になったところですね。できればここ塗装してあげたいんだけど、なかなか細かいところだから難しいかなと思いますね。お次はコスチュームですね。首元にこんな感じでシルバーのアーマーがね襟みたいな感じでぶら下がってるんですけど、このねシルバーの重厚感もいい感じかなと思います。で正面と横の方にねこんな感じで丸い穴がたくさんボツボツと開いてるんですけど、しっかりとね造形されてていい感じですね。でこの左右のねアーマーはこんな感じで若干ね稼働するようになってますね。ただここもねコテと同様でね結構取れやすいんだよな。こう動かしてねペロッと取れることが多いので、ちょっとここはボロボロポイントかなと思いますね。でも簡単にねくっついてくれるからねそんなに気にするところではないかなと思いますね。で首元このね浮き立った血管が浮き立ったようなねこのカッチャンの造形素晴らしいなと思いますね。鎖骨の部分もねこんな感じで立体的に造形されてて結構ねシャドウが吹かれたような塗装になってるのがいいね、立体感が出ていいと思いますね。はい、腕の方はこんな感じです。肘の上の方からこんな感じでねオレンジ色の縁取りをされたグローブをはめていて、でそのままね腕にはでっかいね手榴弾のようなコテをはめてますね。でこのコテがねさっきから言ってるようにこうポロポロね外れるっていうところであるんですけど、簡単にくっついてくれるからねいいんじゃないかなと思います。襟取れた。こんな感じで襟もねポロポロ取れるんだよね。さすがにね接着したらね稼働しなくなって困ると思うから接着はしないんですけど、もうちょっとねこう接着よくしてほしいかなと思いますね。でこの手榴弾もねすごい立体感があっていい感じですよね。ぐるぐるとねここも回すことができますね。はい、そしてあまり詳しく見なかったけどこのねグローブ手首の造形もね非常にいいんですよね。立体感があって、この手首なんかねもうカッチャンらしくねこうガッというような手首がね非常にいい感じだなと思いますね。で塗り分けもね細かくオレンジとグリーンで塗装されてますね。はい、でコスチュームの胸の部分がこんな感じですね。いいね、オレンジ色のねグロスがこんな感じであって、でスーツのシワ感こうビシッとしたねシワ感もしっかり入ってますね。背中側もこんな感じでいいね、背筋がね盛り上がった感じとかスーツのシワ感もいい感じだと思います。でさらに腰の方にはベルトが巻かれていて、このね真ん中のベルト止めのところとかいいね、オレンジの塗り分けもね最高だなと思いますね。で腰には4つの手榴弾がこんな感じで巻きつけられてるんですけど、カッチャン自体がね爆発するからこの辺は多分使うことないからお飾りかなと思いますね。でもあれだったかな、このカッチャンの
麗になってるのが素晴らしいですね。ベルト部分のこういう立体感もあるし、こういうところもいいね。造形細かくていいなと思います。ガッチャンはあれだね、夏服と冬服で下半身はね全く違いがないんですね。上半身がね長袖になったり襟がねできたりするんですけど、下半身は造形変わらない感じですね。で膝でもこんな感じ、膝で殺すって感じでね、膝もねこんな感じで重厚感のあるアーマーがついてます。でところどころにこんな感じでボタンのようなねオレンジ色の丸がついてますね。でブーツの上部にこんな感じでバンドが巻かれてて、先端がねオレンジ色になってる。ここの塗り焼きも素晴らしいですね。いい感じで、ブーツの先端部分、足首部分がこんな感じで、足首の方にもこんな感じでボタンがついてたりとか、かかと部分もねオレンジ色で塗装されてて、足裏もね非常にいい感じに立体感出てますね。はい、じゃあ造形こんな感じで、あとはね全体の可動を見ていきたいんですけど、アメージング山口だからね、もう本当にね自由にどこまででも動かせる可動っていうのがね今回も特徴的だなと思いますね。まず首も上向くとねこんだけ向けるし、下もね結構向くことができます。首のね根元からこんな感じで動いてくれるので、自由にねガッチャンのいかつい表情をね出すことができますね。あと頭部はねここもしっかりと動いてくれますよ。ボールジョイントで動いてくれますね。で首のアーマーが若干動くのと、で胸の方からいきましょう。胸はグッとね前に倒すとこんな感じ、後ろもこんな感じ、結構反らせますね。結構ね自由に反らせたりとかひねりをねつけることができますね。はい、肩の方もダブルのリボルバージョイントで上に上げたりとかぐるぐる回したりとか自由にできますね。ちょっとコテが本当にねポロポロ外れるんだけど、そこだけ気になるな。でちょっとコテ外しちゃうけど、肘もね関節部分からこんな感じで曲げたり伸ばしたりができます。でコテがついてたらねちょっと根元から曲げるのがやりづらいんですけど、一回コテ外してね根元動かしてでコテはめるっていうやり方でもいいのかなと思いますね。手首もリボルバージョイントで自由に稼働させることができます。そしてベルト部分もこんな感じで上下に稼働するので足のね干渉にならない感じですね。でやっぱり素晴らしいのは足の可動ですよね。ぐっと上に上げることもできるし、膝もねグーグーグッとめちゃくちゃ曲がってくれます。で足首もね自由にリボルバージョイントで動くので接地性も抜群ですし、つま先もよいしょグッとこんな感じでね稼働させることができます。もうデク君オールマイトでね見てる通り、ほんとねアメージング山口は自由に動かすことができるんですよ。回してねどこまででも動かすことができるので、ガッチャンのねダイナミックなアクションもこんな感じでしっかりと取らせることができます。いやーいいね。もうほんとにねパッとねポーズ取らせられるっていうのがねこのフィギュアの魅力なんじゃないかなと思いますね。でほんとに接地性もいいんだよね。こんなにね足広げてもガッとね立たせることができるっていう、ほらめちゃくちゃ良くないですか。で首もねガッと上向くことができるので、上空からのね敵をこうパッとね狙い撃つガッチャンとか、もうすでにねポージングが楽しいですね。はい、ということでさらっとなんですけど、ガッチャンのディテールとアーティキュレーション見たので、もうあとはねいろんなエフェクトを使いながらたくさんポージング取らせていこうと思います。はい、ということでポージングつけていこうと思ったんですけど、ちょっとまた忘れてました。サイズ比較をねしていこうと思います。もう今回はねこの同じアメージング山口シリーズのヒロアカシリーズだけでね並べてサイズ比較をねすればいいかなと思うんですけど、はい、今出てる3人を並べるとこんな感じです。いいね。ガッチャンデク君よりもねちょっと身長が高い感じで、オールマイトとね比べたらかなりこう学生感が出てね、それもまたいいなと思いますね。この2人の身長差はほんとね劇中通りで6センチぐらいだったかな、6センチぐらいの違いをしっかりとね再現されてるなと思います。でもガッチャンこのコスチュームがあるからねかなりデクよりサイズ感大きめに見えますね。オールマイトも後ろからねこんな感じで見守るようにね並べてあげると、いいね。ヒロアカ遊泳高校3人組って感じでいいねいいね。やっぱりねオールマイトに憧れて遊泳に入ったこの2人ですからね、同じ夢同じ憧れを持ちつつも切磋琢磨するね2人組って感じで、いやすごくねいい関係だと思います。はい、じゃあようやくガッチャンのポージングつけていきましょう。まずはスタチですね。スタチとは言ってもガッチャンはねこんぐらい表情つけた方がねガッチャンらしくていいんじゃないかなと思いますね。ヒーローなのにねヒーローらしからぬこういうね狂気的な表情をしてるっていうのがねガッチャンの魅力かなと思うんですけど、いいよね。こういう表情も一緒に似合ってていいと思います。はい、もういきなりなんですけどボフンボフンとね爆発させてみました。エクスプロージョンしゃべんなって感じでね、このねガッチャンいいよね。こういう表情もね素晴らしいですよ。誰彼構わずね邪魔だ殺すぞって言ってるねガッチャンですけど、いいよね。こういう狂犬感がねたまらないですね。このポージングはねこんな感じでグッと腰を落とすとねよりこう迫力が増していいんじゃないかなと思いますね。いい、このまま飾っときたいぐらいかっこいいですね。後ろの方にもこんな感じでねバフンバフンとね爆発エフェクト置いてみました。いいね。こういう使い方もできるね。いやほんとねアメージング山口はね一個一個のポーズがねほんとスタチューフィギュアみたいにねめちゃくちゃかっこ
状態にしてちょっと落ち着いたポーズを取らせてみました。こんな感じでね、歩きながらコスチュームをつけてるかっちゃんっていう感じです。いや、いいよね。素顔も本当にイケメンでかっこいい顔してますよね。凛々しいね、表情も似合ってます。ただやっぱりこれね、目線変えられないのがね、ちょっと惜しいな。この素顔パーツもね、目線変えられると一番良かったんですけどね。もう一個の表情もこんな感じに相手をね、見下すような感じの表情がいいですよね。こうね、指をガッと突き立ててね、首かっきるみたいな感じのポーズ取らせてみました。でもこれちょっと難しいな。俺だにも見えるね。俺だがこれで首かっきるがこれのつもりなんだけど、どうだろう。ちょっとね、ポージングの難しさですね、ここは。あとこの素顔パーツは結構汎用性高くてすごいよ。かっちゃん喋りかけんなクソでグーのポーズだったりとか、すごいぞ爆豪少年うるせえオールマイトみたいな感じのシーンも再現できますね。飾っとくのはこのコテの状態で飾りますけど、こういうねオフな状態のかっちゃんを再現できるのはすごくいいと思いますね。はい、じゃあここからかっこよくアクションをつけていきましょう。まずはかっこいいね構えのポーズ。もうなんなら常にねボフボフさせてた方がねかっちゃんらしいんじゃないかなと思います。これただね、これちっちゃいパーツ使ってるんですけど、これよりねもう一回りちっちゃいこの手元でねパチパチとねさせるような、そういうエフェクトがあったらもっと良かったな。お次はかっちゃんらしくボカーンとね攻撃するポーズですね。いや、空中軌道もねかっちゃんめちゃくちゃ強いから、こういうねダイナミックなアクションが非常に似合ってます。後ろに下がりながらの爆発攻撃みたいな感じで、こういうのもいいですね。ボカーンと爆発の連鎖をね演出してみました。いや、かっこいい。ましてねめちゃくちゃエフェクトが映えてかっこいいですね。いや、いいな。本当にねエフェクトで立体感出るのがすごくいいですね。お次は爆発を鋭く飛ばす AP ショットですね。いや、この技もね結構かっちゃんの中では強い必殺技だなと思いますけど、自分で考えたね必殺技だけにねかっちゃんもすごい気に入ってそうですよね。はい、ということで最後は因縁の2人を並べてみました。いやー、めちゃくちゃかっこよくないですか。これ2人でね切磋琢磨しながら物語がね進んでいく感じとかめちゃくちゃ好きなんですよ、ヒロアカ。そうだからこの2人の組み合わせはねマジで最強だと思うんで、ワン・フォー・オールを継ぐものとワン・フォー・オールを超えるもの、この2人のね活躍、これからも非常に楽しみですね。ちょっとこれがねもうめちゃくちゃかっこいいからこのまま終わろうかなと思います。ということで今日はリボルテックアメイジング山口のバーク号活機を紹介しました。いや、いつものねアメイジング山口シリーズならではのねこの可動域とかクオリティが本当にね素晴らしかったと思いますね。パーツがポロポロしたりとか表情がね一部変えられなかったりとねちょっと惜しい部分はあったんですけど、もうこのクオリティがね全てを補っていて、こんな感じでね2人並べるのもめちゃくちゃかっこよくて本当に素晴らしかったですね。いや、願わくばねもうこのアメイジング山口シリーズでねヒロアカのキャラクター全部出してほしい。